こちらは長崎市の南部、布巻町にある本宮公園の桜並木です。およそ400メートルの遊歩道沿いにある50本のソメイヨシノが見ごろを迎えています。ここでは自然豊かな公園の遊歩道を散歩しながら桜を楽しむことができます。一方こちらは諫早市多良見町の古子の桜並木です。福山雅治さんの曲にも登場する桜で国道207号沿い大村湾の景色とともに楽しめます。